わ、ジジ君、大丈夫？ヘックシュン、まただ。ジジ君、風邪ひいたの？なんだか鼻がくすぐったくなって。小春ちゃんもジジ君もなんでくしゃみが出るのかわかりません。変なの。なんで出ちゃうんだろう。うさぎ先生に聞いてみようよ。先生、ジジ君がくしゃみをしたの、なんで？お花を通った時にいきなりヘックシュンって。ふふ、それはね、体が自分を守っているサインなんだよ。体がサイン？二人はきょとんとしています。うさぎ先生は紙芝居を使って説明してくれます。